もう偉い人呼んできて、あんた朝廷公平な人書いてくれって私が怒鳴ったんですよね。でそれで終わりですわ。で、それも朝廷もそれから、何日か経ったらですね、そのバラックを建ててくれた叔父がですね、あいつら来たよと言うて、言うたんですよね。飼い主ですね、あいつら来たでどない言ってましたんかですね、かつねられたら身まで答えるって言うといた。でそういうことなんですよね。皆さん分かりますか、これ。かつねたら身まで答える。で私はその叔父の甥になるんですよね。だから私はかですわ。しかしかとミとひついとうからね、かをいじめるんやと俺は黙っとけへんととこう言うたんですよね。でそのことが分かる人は素晴らしかった。相手もね、誰が来たんか分かりませんけどね。これで解決ですわ。だからこれ考えてみて、私がかわせられてみまで答えるかって、そんな誰もバカにする。実力なんですよね。やっぱり実力のある人は、その人はね、淡路島から出てきて、貧しかったから朝は4時に起きてですね、山菜を積んで売ってですね、それから学校なんか、その当時明治の生まれですから、学校なんか行かんでええ時代ですから、それを売って、そして学習を作って、自分で学習作ったら学校に出してくれというような人でしたからですね、その当時でも何億というお金を取ったんですから、もう向こうはこの人とがバックにおったらもうあかんと思って諦めたんですよね。だからそういう中で教訓とすればですね、アメリカも今だんだん落ちてきましたけどね、やっぱりアメリカはもう無茶言うても通るんですよね。力あったら、北朝鮮も力あるかないか分からへんけど通るんですよ。そんなことでなしにやっぱり